Going? こんにちは、TK です。皆さんいかがお過ごしでしょうか。もうご覧になりましたか、トップガンマーヴェリック。むちゃくちゃ良かったですよね。先ほど聞いていただいたトップガンアンセム、実は私がハードディスクレコーダーで簡単に作りました。著作権の関係上本物は使えませんからね。今日はですね、映画の話ではないんですよ。ハロルド・フォルター・メイヤーとスティーブ・スティーブンスによるトップガンアンセム、実は第29回グラミー賞最優秀ポップ・インストルメント・パフォーマンス賞を受賞しています。今回はこの曲でギターを弾いているギタリスト、スティーブ・スティーブンスについて語りたいと思います。なんせ彼はとんでもなく素晴らしいギタリストですから、語らずにはいられない。それではスティーブ・スティーブンスの経歴をざっと見ていきましょう。生まれは1959年5月5日、日本でいうと子供の日ですね。アメリカ・ニューヨーク・ブルックリン出身。数々のローカルバンドを経て、1980年代初め、元キスのドラマーピーター・クリスと共演。おそらくこれは彼にとっての最初の大きな仕事だったんだろうと思います。1982年 Let Me Rock You 発表。それから同時期に元ジェネレーション X のビリー・アイローと出会い、ビリーとアルバムを制作。1982年ビリー・アイロー、1983年レボー・イエロー、放題反逆のアイドル。この反逆のアイドルが大ブレイクしたんですね。当時は MTV が大人気で、レボー・イエロー、 Eyes Without a Face、 Fresh for Fantasy、 White Weddingがヘビーローテーションで流れていましたね。その後も1985年バイラーアイドル、1986年ウィプラッシュスマイルと続いていくのです。そして1986年に映画トップガンのサウンドトラックに参加。トップガンアンセムでギターを弾いていらっしゃるのがこのスティーブ・スティーブス先生なんですよね。これは第29回グラミー賞で最優秀ポップ・インストルメント・パフォーマンス賞を受賞しています。映画は大ヒットし、あのトップガンアンセムの印象的なメロディーは私たちの耳に永遠に残ることになりました。このトップガンアンセムは2022年の映画トップガン・マーヴェリックに2022年バージョンとして受け継がれています。スティーブは様々なアーティストと共演しています。トンプソン・ツインズ、マドンナ、ナイル・ロジャース、それからマイケル・ジャクソンとダーティー・ダイアナで共演したのですが、これが強烈。ビデオクリップをぜひご覧になってください。とにかくスティーブのファッションがぶっ飛んでいます。1989年、元ウォリアーのテリー・マッカーティーとアトミック・プレイボーイズを結成。アルバム、アトミック・プレイボーイズをリリースしました。H.R. ギーガーによるジャケット。かっこいいですね。1990年代に入って元ハノイロックスのマイケル・モンローとレコーディング。1992年エルサレムスリムをリリース。実はこのプロジェクトはあまりうまくいかなくて、レコーディングはしたもののバンドとしては機能しませんでした。このエルサレムスリム、実は本当に素晴らしいアルバムなんですよ。良い曲が揃っているし、スティーブのギターも本当に生き生きとしていてかっこいいんです。こんなに素晴らしいアルバムを作ったのにもったいないですし、本当に残念ですね。皆さんにはぜひこのアルバムを聴いていただきたいと思っています。スティーブはエルサレムスリムリリース前にモトリークルーのヴィンス・ニールと合流し、1993年にヴィンス・ニールエクスポーズドをリリースしました。これはエルサレムスリムよりメタル要素が強く、スティーブのギターもかなり攻撃的な印象を受けます。1996年にはかのマイク・バーニーの働きかけによって、ドラム・テリー・ボジオ、ベース・トニー・レヴィン、ギター・スティーブ・スティーブンスによるインストプロジェクト、ボジオ・レヴィン・スティーブンスを結成。皆さんは当然ご存知だと思いますが、マイク・バーニーといえばシュラップのレコードの創始者ですよね。彼はマグナカータレコードのオーナーでもあり、
このボジオ、レヴィン、スティーブンスのアルバムもマグナカルタレコードからリリースされています。1997年には第1弾ブラックライトシンドロームをリリースしました。その後2000年には第2弾シチュエーションデンジャラスをリリースしています。1997年には元ボーイの氷室京介さんのアルバムイディアに参加。スティーブはツアーにも帯同しました。私は正直言ってこれまでボーイや氷室京介さんのアルバムはほとんど聞いたことがなかったんですよね。このイディア初めて聞いてみましたが、これがまたまたいいんですよね。氷室さんはやはりカリスマ性があって素晴らしいシンガーですね。それとパートナーにスティーブを選んだのは大正解だったのではないでしょうか。1999年、フラメンコからの影響を前面に出したフラメンコはゴーゴーをリリース。これを聞けばスティーブが素晴らしいフラメンコギタリストであると納得できるのではないでしょうか。スティーブならではの遊び心もあり、非常に楽しめる内容となっております。フラメンコというのは奥が深くて、一部の評論家にはいろいろと言われるかもしれませんが、私の意見としては堅苦しいこと言わずにもっと音楽を楽しめようと言いたいですね。2005年には名優ビリー・アイドルとのアルバム There Was Playground をリリースしました。そしてバンドはツアーに出るのですが、サポートキーボーディストにはなんと元ドリームシアターのデレク・シェリニアン。高い音楽性を持つスティーブとデレクはすぐに意気投合し、その後スティーブはデレクのソロアルバムに参加することになります。2004年、ミソロジー、スティーブはアルファバース、エオフラミンゴスワールド、アビューフロムザスカイに参加。2011年、オセアーナ、スティーブはゴーストラーナーとオセアーナに参加。2022年、ボーテックス、スティーブはザ・ボーテックス、セブンシーズに参加しています。2008年にはスティーブのソロアルバムメモリークラッシュをリリースしました。遊び心満載のこのアルバム、非常に楽しめる内容になっておりますね。スティーブが弾くリズムギターは本当にキレがいいですよね。なかなか彼のようには弾けないですよ。なんといってもスティーブ・スティーブンスといえばこれ、おもちゃの光線銃による一発芸レイガン。彼は結構頻繁に使っていて、例えばビンス・ニューヨーのエクスポーズドの1曲目 Look in Your Eyes のギターソロで聴くことができます。このレイガンを使う前はレキシコンの PCM41 というディレイユニットを使ってマシンガンのような音を出していたそうです。例えばレボイオ、反逆のアイドルのギターソロ中に使っているマシンガンの音ですね。ライブではフットスイッチで PCM41 のオンオフをやっていたのですが、冷蔵庫のようなエフェクトシステムを扱うのが面倒になり、おもちゃの光線銃を使うことを思いついたそうです。それからスティーブは素晴らしいフラメンコギタリストでもあるんですよね。本人はスードフラメンコ、偽りのフラメンコなんて言っていますが、私はそんなことないと思っています。スティーブはパコデルシアのような指弾きではなく、ピックとハイブリッドピッキングのプレイヤーであると言えます。ライブのソロタイムではギターシーセ搭載の5段製ナイロンストリングスのギターによる幻想的な演奏をしています。例えばギターシンセの音でコードを一発鳴らし、それをフットスイッチでホールドし、その上にギターソロを弾きまくるとか、いろいろとやっていますね。私にとってスティーブ・スティーブンスの魅力は何かというと、そうですね、素晴らしい作曲家であるということかな。とにかく曲作りのセンスの良さは抜群であると言えますね。ポップセンスあふれ、一般人向けするシンプルな曲から複雑な曲まで自由自在であること、ビリー・アイドルをあれだけヒットさせたのも耳に残るかっこいい曲のフックがあるからこそだと思います。それでは私のおすすめ CD をご紹介したいと思います。まず1つ目、ヴィンス・ニューヨー、エクスポーズ。1曲目の Look in Her Eyes、
ギターソロが異常に長い、1分45秒ぐらいですかね。ソロの途中でおもちゃな光線銃の音も聞けます。それから5曲目の DH、 ディーブのフラメンコギターが聞けます。メタルとフラメンコの融合、かっこいい曲です。では2つ目、スティーブ・スティーブンス、アトミック・プレイボーイズ。まずアルバムカバーが H.R. ギーガーによるもので、非常に目を引きますね。私も H.R. ギーガーは大好きですので、かっこいいですし、スティーブのイメージにぴったりだと思います。1曲目、アトミック・プレイボーイズは文句なしにかっこいい。スティーブの泣きのギターが聴ける。4曲目、 Desperate Heart、スティーブのフラメンコギターが素晴らしい。10曲目、 Run Across Desert Sands。 このアルバムはスティーブの曲作りのセンスの良さ、バリエーションの広さが現れていると思います。3つ目はボジオ、レヴィン、スティーブンス、ブラックライトシンジロン。ドラムに言わずと知れた超絶ドラマー、ヘリー・ボジオ。ベースに超人、トニー・レヴィン。このリズム隊2人にギター、スティーブ・スティーブンスが加わる。考えるだけでもエキサイティングですよね。でも弾きまくりというよりはスティーブのセンスの良さが光っている感じだと思います。2作目、シチュエーション・デンジャラス。これも同じ路線だと思います。それにしてもヘリー・ボジオはすごいドラマーですね。4つ目はもちろんトップガン、オリジナルサウンドトラック。トップガンアンセムのスティーブのかっこいいギターソロをぜひ聴いてほしいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも興味深い動画を作っていこうと思いますので、よろしくお願いいたします。それではこのディストピアを生き抜け。